健康診断で医師が聴診器を胸に当てますね。どんな音が聞こえていると思いますか？こんな呼吸音です。でももし呼吸器に異常があると、こんな混ざった音がすることがあります。プツプツと聞こえるのは断続性ラ音と呼ばれる異常音の一種です。とても小さい音なので、上手に聴診器を使って静かに聞かなくてはなりません。私たちの研究室ではスパースモデリングによって呼吸音と異常音をそれぞれ分けて聞ける技術を開発しました。電子聴診器で録音した音が、例えばこんなに音質が悪かったとしても、呼吸音と異常音をそれぞれ取り出して聞くことができます。これが呼吸音。これが異常音。2つ合わせるとノイズなしの聴診音。しかも、ただ分けて聞きやすくするだけではありません。異常音だけの波形から様々な特徴を調べて、呼吸器の病態を探る研究をしています。さらに、スパースモデリングとディープラーニングを組み合わせて、もっと正確に異常音の特徴を捉える研究にも挑戦しています。データの内訳を明らかにするスパースモデリング最高。そんなところです。